間受けに来る男がいる。業界全体が大ヒットに恵まれない中、今年200万枚を超える驚異的なアルバムセールスを記録したグループ、エグザイルのリーダーヒロ。預かろうかなと思ったんです。大丈夫？こんな預かって。ネスミス結構人気あるんです。いやいや、大丈夫っていうのはその人気があるとかないとかじゃなくて、会社的にできんのっていう心配なの。人数多くて、はい、大丈夫です。大丈夫？今新しい人入ってリストラしなきゃなんなくなるそのうち、はい、大丈夫です。50人ぐらいにしょ、社員。4年前に結成された EXILE はボーカルとダンサーからなる6人のグループ。彼らはヒロを代表に全員が有限会社 EXILE の社員として出発した。ティーンエイジャーから40代、50代の女性まで幅広いファンを獲得して、今年発表した3枚組のベストアルバムは売れに売れた。びっくりしましたけどね。おい、売れちゃったよ。なんで売れたんですかね。まあ、全てにおいてなんでって。なんで売れたのかって。エグザイルがなぜ売れたかね。有限会社を株式会社としたのは2年前。ラブ、ドリーム、ハピネスの頭文字を取って LDH。何？いや、カメラとかなんか嫌じゃないですか。撮影やりづらいんですよね。変な意味じゃない。離れて。その違いはなんか。はい。ヒロはアーティストでありながら従業員40人余りを抱えて社長を務め、 EXILE をまとめ上げている。朝礼始めます。自分たちの手で自分たちをどうアピールするかを決めていくこと、本当にやりたいことを貫くこと、企業が立てた戦略に従ってきた従来のアーティストとはそこが決定的に違う。週に一度はスタッフを集めた定例会議が行われる。出演するテレビ番組の選択もプロモーション活動の中身も最後はヒロが決定を下していた。最近 EXILE って出始めの頃っていうのはやっぱなるべくこう凝り固まったようなスタイルの方がいいと思ったんですけど、もう今の時代違うんだなってすごいファンを見てて思うんですよ。結構大丈夫みたいな。ダサくないんだよね、はい、別に。昔なんかカッコつけなきゃっていうイメージあったじゃないですか。自分が笑っていいと思ってと思ったんですけど、一人一人をどんどん出していくっていうのはすごいやっぱいいことだなって。そこから EXILE のファンも広がっていくわけで、そういう文字で細かく詰めてもらっていいですか。はい、はい、きちんと雑誌とかも、はい、雑誌とかもリストアップして大丈夫ですかね。あ、いいです。会議が終わったかと思えば商談の客。社長の顔とアーティストの顔を使い分けるのも楽ではない。落ち着いて昼食を取れる日も稀だった。今日はあとはパラダイス55っていうアイドルグループの会議があって、うん、その後にクラブ作る会議があるんですよ。やりたいことだらけなんで、もっと社長にならなきゃダメですよね。数字に弱いんだ俺。売れることだけが目的ではない。やりたいことをやって売れることが大切だ。石井君が一番怖いですか。そんな彼らの自由な一面をカメラは目の当たりにした。スタジオに顔を揃えたのはエグザイルの面々と人気グループグレイ。2つのグループがジョイントしたシングル CD の発売が迫っていた。この日はそのジャケット撮影。聞けばヒロとグレーのリーダータクローが焼き鳥屋で盛り上がり、一度一緒にやろうと決めたのがこのプロジェクトの発端だという。
そこにはレコード会社の思惑など介在していない。力を合わせて面白いことをやってみたい、アーティストの純粋な思いだけで成立したコラボレーションだった。アーティスト名グレイエグザイル、タイトルスクリーム。発売から1週間、新曲は圧倒的な売れ行きだった。オリコンぶっちぎり1位、ダブルスコア含め、本当に皆さんお疲れ様でした。ありがとうございました。初登場でチャート1位にランクイン、瞬く間に30万枚が売れていた。夏祭りをイメージして好調な新譜の売れ行きを喜ぶ暇もなく、社長ヒロは夜も打ち合わせに追われる。すいません、申し訳ないです。テーマはエグザイルの方向性について。すいません、飲んでます。エグザイルっていうもののブランド価値を上げることがエグザイルが10年持つことなのかなっていうふうにすごい考えてまして、だからまあ本当今回のグレイエグザイルもそうだし、やっぱ常にこう攻撃的なこととか刺激的なことでこう、もう常にいつもなんかビクビクしてるんですよ。正直まだ全然安心できないじゃないですか。だからもう本当にね、やばいっすよね。ヒロはかつて一世を風靡したダンスグループZOOの一員だった。だがグループ解散の後、人気の儚さを思い知らされた。音楽業界で生き残るには絶えず先を見据えていなければならない。今が良ければいいってことじゃないんだよっていうことをものすごい昔痛感してるから、だって200万枚売れたって一生食えますかってことは食えないわけじゃないですか。本当に綺麗事ばっかじゃないじゃないですか、こういう世界って。絶対自分がこうなんか輝いて結果出してないとね。今ヒロさんヒロさんってみんな言ってくれてるかもしれないけど、人間性は変わらないかもしれないけど、やっぱそういうふうに結果出したりとか、そういうある程度のことをやらなければ誰も認めてくれない自分になるし。エグザイルのメンバーは頻繁に会議を行っていた。全ての活動は全員の納得の上に成り立っている。コンサートの楽曲を決めるのも彼ら自身だった。俺たちは絶対に人の言いなりにはならない、そんな姿勢を貫いてきた。前のこれでしょ。リアルワールドはどうするかっていうね。リアルワールドいらない。難しいでしょ。4年前グループを結成した時、ヒロは約束したという。エグザイルが売れた時には本当に好きなことをやろう。エグザイルの活動以外にもメンバーはそれぞれ独自の道を切り開いている。例えばダンサーの松はアパレルショップを立ち上げた。時には自らデザインも手掛ける。着てもらいたいな。これも僕はあのシルエット気にして作ったんで、ちょっと細身になってるんですよ。ファーがここまで決まってる。タレントショップとは違うの？まあ違いますね。それでやるんだったらもっとそんなことになったら金儲けなんていくらでもできるじゃないですか。僕らはこうやりたいことというものをこうなんだろう、こう現実化していくというか、していきたいな、夢を現実化していきたいな。ダンサーの巻台には踊りに続く夢がある。タフな1週間だった。タフ、何をカッコつけちゃって。目下役者としての修行中、テレビ映画の出演も増えている。あ、すぐ行くよ。巻台ね、後半の顔がすごく良かったから。10年20年後ってやっぱ現実的にじゃあ踊れるかって言って、まあ、踊れるかもしれないですけど、僕の中ではやっぱ最終的には役者でやりたいなってありますね。
3番マイク。同じくダンサーのウサはラップのグループを作った。エグザイルによって引っ込み思案だった自分の性格が変わったのかもしれないという。言葉の使い方が下手だったりコミュニケーション取れなかったりで踊りで多分友達ができてすごいいい出会いがあってやってきたんですけど、でもその中に俺も自分の言葉で伝えたい気持ちがあったり、それがすごい湧き出てきて心の衝動なんですよ。しゃーしゃーしゃー。ボーカルのシュン、彼はシンガーとしてソロデビューを果たしている。ゼロから頂点に上り詰めたこの4年間でシュンの考え方は大きく変わった。そのこういう音楽業界っていうものがすごく汚いものに見えてしまったというか、なんかこうお金を積めば売れたりレコード会社の力次第で若いやつらが売れていったり、そのタイアップを取ることによって世の中に知られることだったり、そういうことが当たり前に行われてるのがこの業界だと思ってたから、でも本当は全然違くてもっとリアルに伝えていくべきだと思ったし、音楽っていうものはやっぱ本当に音を楽しんでそれを伝えるから聴いてる側も楽しくなったり悲しくなったりするわけで。エグザイルの年間スケジュールはソロ活動も含めて彼ら自身によって決められている。だがミリオンセラーを飛ばせるアーティストの予定は徐々にタイトになってきていた。カメラは彼らの戸惑いを目撃してしまった。半年ぶりにエグザイルの新しいシングルのレコーディングが行われる日、新曲の歌詞にメンバー全員が目を通したのは当日の朝だった。レコーディングはなかなか始まらない。ちょっと逆に立たないのさ。それどころか気持ちが一つにならない苛立ちをそれぞれが口にし始めた。今日はやめにしよう、そう決めたのはヒロだった。もう売れて当たり前になってるからね今、楽しいはずじゃん。だって絶対、歌って多分音楽だって全然楽しくないの。結局なんか期限に迫られてやってるみたいな感じがすごい、ソロの兼ね合いとかもあってすごい感じるかな。そのメンバー同士もそういう話する時間っていうか、そういう、持ってなかったっていうのもすごい一人一人ですか、僕もすごい感じた。トップアーティストの新婦ともなれば現場のプレスや広告宣伝など関連するさまざまなスタッフが大量に動く。おいそれと予定を変えることは難しい。俺思うんですけど、違う、出演者の自覚がないからこうなっちゃうんですよ、俺全員の。前はさ、変な話、毎日一緒に行ったわけじゃん、仕事がほとんど。ヒロの心は揺れていた。そういう話をコミュニケーション取って、前のやろう、こういうのやろう。曲を引き下げて、エグザイルの全国ツアーが初日を迎えた。メジャーで活躍する彼らもまた、自分たちのやり方を固くなに守り続けている。今、音楽業界で勝ち組になるためには自分を信じるより他に道はない。誰かが計算し作り上げた押し着せの音楽はもはや通用しなくなっている。多忙すぎるスケジュールを縫ってヒロは上海に飛んだ。彼はエグザイルを率いる社長としてアジアへの進出を考えている。訪ねたのは中国のテレビ局。一応5億人が対象になってて、はい、っていうのがあります。